先輩たちが果たせなかった2回戦突破を目指して頑張っていきます。先輩たちの親も結構期待してくれてるので、しっかりと一戦一戦頑張っていきたいと思います。昨年から左の檜山投手が軸になってきたんですけれども、ここに来て3年生の川崎翔平投手がだいぶ力をつけてきて、その2本柱というようなことでピッチャー陣は安定してきました。打撃陣の方に関しましては1番の大内、それから3番の加藤義を中心に非常によくつながりのある打線だと思います。今までやってきたことを十分に発揮して、とにかくチームの、モットーといいますか、大玉にもありますけれども、常ににこやかにいいプレーができればと、それを望んでますということです。はい。